今週もご視聴いただきありがとうございます。金子時計店と KI ウォッチの金子です。先週雨が降り続ける中で、雨は大丈夫ですかと数名のお客様から LINE やメールなどをいただいてご心配いただき本当にありがとうございました。無事に営業させていただいております。とても被害が甚大だったようで、被害に遭われた方には心よりお見舞い申し上げます。先週雨が降りしきる中で、それでもやっぱり外に出ないといけませんから、リアルにダイバーウォッチの必要性や必要性などについて考え込んでしまいました。本当は今回別のテーマを考えていたんですが、ダイバーウォッチのことが頭から離れなくなってしまったのでテーマを変えました。今在庫している実用的なダイバーウォッチを通してダイバーウォッチのお話をしたいと思います。よろしければご覧ください。 KI ウォッチの1、2、3、4本の在庫に加え、金子時計店の在庫からおすすめのオリエントダイバーウォッチも足してみました。ここに並べているすべての時計は200メートル防水以上で逆回転防止ベゼルです。この2つの条件にこだわって並べてみました。この条件をつけた理由が2つありまして、理由の1つ目は実際に水につけたり泳いだり大雨に打たれたりするのに200メートル防水以上は必要であるからです。100メートル防水でもダイバーデザインのものはこのようにありますが、100メートル防水イコール日常生活強化防水とされていることも多く、水につけるなどの場合は200メートル以上が安心です。もう一つの理由は左にしか回らないベゼル、逆回転防止ベゼルがダイバーウォッチならではだからです。実際はダイバーの方が潜水時間を測るのに誤作動を防ぐために逆回転防止になっています。このベゼルで経過時間を見る機能は実生活でも役立てることができます。まず時間計測の仕方なんですが、ベゼルの01を分針に持っていきます。それから時間が経って分針が指すベゼルの位置が経過時間です。この機能は1時間以内で経過時間を見るとき、例えばお子様のゲームの時間を測るとき、ゲームは1時間ねとか、ゲームは45分ねとかで決めるときとか、あとはパーキングの時間を見るときなんかも役に立つと思います。最近ダイバーウォッチを見ていてよく考えるのがセラミックベゼルについてです。セラミックベゼルにも一長一短ありまして、セラミックベゼルは傷が入らないというのが一番大きなメリットではありますが、衝撃に弱く落としたりぶつけたりすると欠けたり割れたりすることがあります。知り合いの業者さんも高級なセラミックベゼルの時計をお持ちでしたが、落としてしまってほんの少しですがベゼルが欠けてしまったとおっしゃっていました。逆にこのようなセラミックベゼル以外のベゼルは欠けたり割れたりっていうのは本当少ないですが、やっぱり傷が入ったり変形したりします。それからあと1点、セラミックベゼルは独特の艶や光沢があり、とても見栄えがいいです。ただ今のところ比較的加工が難しいようで、どのベゼルもだいたい同じように見えてしまうというデメリットとも取れる点があります。対してセラミック以外のベゼルは、特にステンレスやチタンのベゼルは、例えばこのように加工されて部分的に色付けをされたりなど個性を出すことができますが、こちらはこちらで塗料剥がれや変色など、それを味として楽しまれる方もいらっしゃいますが、デメリットとも取れる点があります。例えばこのチタンケースのチタンベゼルも、数字にあえて色を入れないであるとか、丸みを帯びた加工であるとか、シンプルですが特徴的で個性的だと思います。今回特にお伝えしたい、おすすめしたいのが黄色文字盤のダイバーウォッチです。ダイバーウォッチといえば黒や紺が多いですが、次に多いのが意外と黄色文字盤、そしてその次がオレンジ文字盤です。ブライトリング、ビクトリノックス、チュチマ、セイコー、オリエント、スクワーレなど多くのブランドの
ダイバーウォッチで黄色文字盤が採用されています。また、防水性が高いモデルに黄色文字盤が多いようです。多くのダイバーウォッチが黄色を採用するのは、決してカラーバリエーションのためだけではなく、海中の暗い場所でも明度、明るさが残りやすく、特に黒とのコントラストで判別がしやすいっていうのが黄色であり、意味があってのことなんです。ダイバーウォッチとしての実用性やプロフェッショナル性を追求した上での結果なんです。プロのダイバーになったかのような気分で黄色文字盤をつけてみるのも楽しそうですし、黄色の文字盤は夏の海やプールでも映えて、水着や白い T シャツ、焼けた肌なんかにもよく合います。また、男性の服装は普段もモノトーンが多いでしょうから、さりげなくアクセントカラーとしてもいい仕事をしてくれます。文字盤全体が黄色っていうのはちょっと抵抗あるなっていう方は、ベゼルやインデックス、針やインナーベゼル、ラバーベルトなどに黄色が使われたダイバーウォッチもたくさん出ていますので、そういったのに挑戦してみるのも楽しいかもしれません。ダイバーウォッチを実用的にお使いになる方に気をつけていただきたいことが2点ほどあります。1点目はよく言われている錆です。海や川でお使いになられた後は放置しておくと錆びることがありますので、水道水で洗い流して乾かすようにしてください。一般的にダイバーウォッチの防水性は200メートル防水から1000メートル防水ぐらいまでありますけども、これは防水性が高ければ高いほどずっと安心して使えるということではなく、あくまでもお客様の手入れ次第になってきます。防水性が高くても手入れされてなければ錆びてしまって防水性が落ちたりとか、防水性が効かなくなってしまったとか、そういうこともありますので、防水が高いから安心っていうふうに考えてしまうのは危険かもしれません。次に気をつけていただきたいのが、ねじ込みリューズの噛み合わせについてです。ねじ込みリューズは軽く押しながら上に回していってくださいとお伝えしておりますが、たまに噛み合わせが悪くて途中で硬くなってしまう。つまりちゃんとねじ込まれていない状態で止まってしまうことがあります。今この時計はこの状態で硬くなっていますが、噛み合わせが悪くてちゃんとはまっていません。それはここに隙間があるのと、通常よりも回転数が少なかった、硬くなるまでの回転数が少なかったというところで判断ができます。こうなってしまうこともたまにはあります。こうなってしまったら一旦リューズを出してもう一度優しくねじ込みされてみてください。入ってきました。これが正常なねじ込まれた状態です。余談ですが、中古でダイバーウォッチを買われる際、時計本体やブレスに傷が入っている分は研磨で傷が消えることがありますが、ベゼルの傷は磨けないことが多いので、できるだけベゼルに傷が入ってないものを選ばれる方がいいのかなと思う時があります。画像を含めるとたくさんのダイバーウォッチを紹介させていただきましたが、お目に留まるようなダイバーウォッチはありましたでしょうか。ブログや SNS には書きましたが、今度 YouTube の動画の企画に向けてお客様からのご質問を募集しております。時計やスイス時計、スイスブランド、ご購入からメンテナンス、修理、機械、高級ブランド業界などについてご質問や欲されるアドバイスなどありましたら、コメント欄や LINE、メールなどでご連絡ください。スイスブランドにお勤めのある時計師さんにインタビューをさせていただけることになりまして、その時にお客様からのご質問を優先してお聞きしたいと思っております。たくさんのご質問お待ちしております。また来週もご視聴いただけると嬉しいです。ありがとうございました。